子で待っているのですよ。もう子供でもないのじゃ。では行ってきます。父上、ご苦労。元近殿、縁路かたじけない。どうということはない。光秀、あんたの頼みだ。戦なき地平を目指して父上に戦に臨んでおる。話しておるのは元近とやらか。ガラシャは織田家の名将明智光秀の娘である。大切に育てられたためか、あまり世間の様子を知らずにいた。光秀はガラシャによく己の志を語って聞かせた。戦のない優しい世を作る。そのためには戦わねばならないこと。それがどういうことなのかガラシャには想像もつかなかった。ある日、光秀に戦の召集がかかった。戦とは何か、優しい世とは何か、ガラシャは好奇心を抑えきれず、戦場に向かう船に忍び込んだ。太平を築く戦、父上の勇士、わらをこの目で見たいのじゃ。第1話、木津川口の戦い。時代にとどまらんとするもの、生かすも難し。すべてを壊し尽くせ。
魂の本。それは志をなすため支え合い、命さえ捨てる絆。知らず女を調べれば必ず危うしか。
信長様、それはあまり無謀。父上、あの者らは降伏したのではなかったのか。もしいよ、降伏しても撃たれるのが戦なのか。いや、それは最下級の棟梁を討ち取れ。こたびの戦、信長様のなさりようはあまりに苛烈。しかし信長様を信じなければ最下孫一を斬る。彼を知らず己を知らざれば必ず危うしか。
烈な戦を終わらせるため、毛利元就、あなたを斬る。戦況を覆すには受けて立つしかないか。開門。私も怖くて。